本日これから皆様にお届けいたしますポリネシアカルチャーセンターのナイトショーダイジェスト版ハ・ブレス・オブ・ライフ。主人公マナがポリネシアの島々で成長していく物語を描いています。ポリネシアの島々で成長していきながらマナがいろいろな島に行くんですけれども、まず最初の島ハワイでは主人公マナが家族にどれだけ愛されているかということが分かるようになります。まずショーの最初にはルアウという踊りでマナの誕生を祝うため親族が集まり、母親は愛の深さを語り、いつも彼に愛していると伝えます。マナは父親のことが大好きで、大きくなったら父親のようになりたいと思っています。マナの父親はハがいつも彼と共にあることを思い出させるために家族代々伝わるペンダントを彼に捧げます。それでは行きましょう。最初の島ハワイです。ハワイでは子供は生まれた時から親が守り大事に育てるもの。母は子供に好奇心と喜びを与え、私たちにも新たな命を与えてくれる。幼い子よ、元気でいなさい。今日はまさにあなたの安全と成長を祝うルアウの日。しっかりと地に立ち進み続けなさい。生命の息吹はあなたと共にあるのだから。Nani vale kuwa ke ke kulai meri bawali kabuai Akoe awe hi poine Kauhi puholani ke kapawila Kamanai ke kapuka Kuhua hiva hiva ke ahi Kirihe karini o kapuana nila me kamele no kalikopu ano hano o kamanoa o kalanila heinoa Kirihe karini o kapuana nila me kamele no kalikopu ano hano o kamanoa o kalanila heinoa Oh
が授かったようにこれをお前に与える。いつも覚えておきなさい。私の母は永遠にお前の中にある。これから美しい島へ行きたいと思います。その国はあまりにも美しい島なので、島の3分の1が国立公園になっています。映画「ロード・オブ・ザ・リング」にも使われました。その国の名前はニュージーランド、別名アオテアロアと言います。マオリ語で長くて白い雲という意味です。この国が発見された時に山の上の雪が雲のように見えたので、この名前が付けられました。すべての家族にとって子供は大切な宝です。ニュージーランドのマオリ人は子供の頃から一人前の大人になる訓練を始めます。一族の将来のためにも子供たちに戦い方を教えることは村全体の責任です。普段の遊びの中でマナは一人の戦士としての役目を自覚していきます。そして腕を磨き、力強い母と共に父や村人たちを率いていくんです。ショーの最初にはマナがタコをあげているシーンがあります。マオリの文化の中ではタコはとても重要なものなんです。ただ娯楽のためだけではなく、交通手段や方向を示すものとしても使われています。マナが一人の大人として成長していくところをご覧ください。白い雲のたなびく国アオテアロアでは新たな生命が常に生まれている。季節は移り変わり、風は吹き通り、両親の愛は子に大きな夢を持たせ、たくましく成長させる。マナよ、時は迫ってきている。あなたは走り続けなければならない。もうすぐあなたは一人の大人になるのだから。Pikirmai, tempat cium tarangi, tempat tahan tarangi, ekor, kai baru ekor kita kawai cuma ngahu maru kici orang itu hitam nukutan tarangi, kota kawai kota kawai tempat hilu hitam kota kawai tarangi Pikirmai ekor kita maju kia hakuai kita cuma kia tahan dunia rangi, kita kena mai tu kumai kau pikir.
ポリネシアの中でもハッピーピープルと呼ばれているサモアへ行きたいと思います。サモアでは雨季の後たくさんの蚊が出るそうです。その蚊を一生懸命払おうと体をポンポンと叩いているのがスラップというダンスになっているそうです。ショーの中でもスラップダンス行われておりますので、ぜひ皆さん楽しみにしてみてください。マナは見知らぬ村にたどり着き、そこで美しい女性ラニに出会って恋をします。マナはラニに好意を得てもらおうと花を贈ったりいろいろなことをするんです。しかしラニにはとても過保護なお兄さんがいるんです。そのお兄さんはマナをラニから引き離そうとさまざまな試練をマナに与えます。それでもマナの愛は負けずに、そのたくさんの試練を乗り越え、ようやくラニのお兄さんに認められて、マナの婚約者として家族に受け入れられていきます。それでは行きましょう。ハッピーピープルと呼ばれるサモア。サモアでは若い男は一人で木に登りヤシの実を見つけるぐらいたくましい。そして木の上から家族や村を見守るが、それだけではない。見つけたのはとても美しい女性。マナはまるで新しい世界にいるかのよう。マナよ、あなたの愛する人はあなたにとって生命の息吹となる。
저기 해. 저기 해.マナとラニの愛は育まれ結婚へと至ります。タヒチでは他のポリネシアの国と同じように結婚は2つの家族、1つの村、そして一族同士が1つになる時です。結婚前夜、マナは自らのラニへの愛をタヒチの光り輝く泉にあるブラックパールに例えます。ショーの中ではマナがラニにブラックパールをあげてプロポーズをしているシーンもありますから、お楽しみください。一族の祭司が結婚の儀式を行います。祭司はマナ、あなたはラニと別れることがありますかと聞きます。もちろん答えはいいえです。ショーの中ではエイタと言っています。そして次にマナ、あなたはラニと別れることがありますかと聞きます。もちろん答えはいいえですよね。そして祭司があなたたちは神と人々の前で結ばれましたと宣言します。そのためショーの中ではマナとラニが首を振っていいえと言っていますが、決して結婚したくないわけではありません。それではお楽しみください。タヒチの結婚式です。タヒチでは人生という大きな海を伴侶と渡るには持っている全てを捧げると言われている。深い愛の中にこそ一番大切な宝を見出せる。それはまさに彼女の目のように輝く高価な真珠である。そして永遠に新たな人生、新たな生命を新たな家族の中で見出すことができる。
ファイヤーナイフは大変長い時間と傷とやけど、汗と涙なくしては語れない、もはや芸術そのものです。ファイヤーナイフ世界大会3冠をポリネシアカルチャーセンターが誇る、そしてフィーナスポート大人気のファイヤーナイフダンサーをお呼びいたしましょう。皆さん大きな拍手でお迎えくださいませ。 Please put your hands together. 3 times Fire Knife World Champion Dele Narea! はい、その日本
123もう一回もう一回ダメお客様はいつまでも幸せに暮らしましたとさとは終わりません。皆さんもご存知のように結婚生活とは苦難を分かち合うものでもあるからです。この続きはぜひポリネシアンカルチャーセンターに来ていただき、マナとラニが直面する試練、2人がその試練を乗り越えていけるかどうか、ブレスローブライブの全貌をご覧ください。ポリネシアンカルチャーセンターはハワイ、オアフ島、ノーシアにあります。ぜひ次回はハワイで、そしてポリネシアンカルチャーセンターでお会いいたしましょう。マハロヌイロワアロハ。どうもありがとうございました。
楽しみいただきました。ありがとうございました。どうぞ今一度大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。素晴らしいショーを皆様にもお楽しみいただけたんじゃないかと思います。